受けて。バカな。どうやら終わったよう。ありがとう。シェリーよ。この辺りに。そうだ。結局、これから、彼女が帝国。カルザス城か。確かにカルザスなら。もちろんよ。そうだな。エルヴィン。お願い。そんな。これ以上耐えられないの。そうよ。わかったよ。ありがとう。なかなかやる。ありがとう。お前は何かを一緒にいれば退屈。こちらこそな。さて、きっと、みんな。待ってください。あなた方のこのクロスを受け取って。よし行くぞみんな。これも、父上仕込みの兵法のおかげですね。
の大神殿は見た目以上に損傷が激しく、再び敵が攻めてくればリアナを守るどころではないという状態であった。キース様、私としたことが。バルガス様。はっ、バルガス様。何？ここがカルザス。姫。おお。キース、みんな。バカ。しかし変異？別に。とにかくありがとう。よろしく。ここは単独行動。かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者に力を。
ここは我。姫の帰る。前衛部隊は残りの隊はわかりました。カルダスは反作戦が成功。カルダスへのいよいよ本格遠流兵団部隊を率いるバル。帝国にて